久しぶりに来たらめっちゃ賑わってますね。海に向かってストレートに伸びた公園なんですけど、ベンチあり。普段は、ね、ガラガラの駐車場、満員ですね、ほぼ。やっぱりそれなりに今日あたりだともうみんな帰るとこですね。そしてここは投げ釣りでなければ釣りもできます。以前は大丈夫だったんですけど、この看板が新たにできちゃってますね。24時間800円。これは激安ですね。奥に拡張されましてということで、いいですよね。大きな屋根の下で今日みたいなのね、高速道路の下ですよね。やってますね。いいですね。家族連れも奥にいますし、上にこの高速道路、ここは地べたがこういう感じなんで薪を使っても良さそうですね。飛行機が対岸に、近い対岸に見渡せることがですね。そう。僕は滑走路の目の前のバーベキュー場。空車 OK。 空車ですね。空いてますね。そうなんですよね。ベンチが空いてるぐらいで実際椅子とか持ってこないでやれちゃうと、もう全然それは楽でいいんですよね。
で1枚ダメか。OK、 これでなんとかOK。まだ3歳ぐらいの息子と親父が来てますね。その他は誰もいないですね。ほら着いた。そしたら小さいのからつけていきましょうかね。とかなるでしょう。で買ってきたものがカップ焼きそば、豚バラ、キムチ、世界一のソムリエ、イロハスに、伊藤園の見たことない炭酸水、シリカ。シリカって何なんだろう。朝倉未来でおなじみなんでしょうか。楽しそうに来てる親子は自転車で来てるんで近所なんでしょうね。半分、まあ3分の2。塩多いかな。はい、大丈夫。あとコーヒーを飲んでパッと帰る。お湯が足りん感じはすぎ。全然ジュージュー言わんね。これでこの向こうに見えてるのが車庫かと思ってたら、もうそのまま左から右に滑走路なんですよね。今日まだ一機も通ってないですけど、左から右にさーっと入ってくる姿も見れますね。で爆音かというと、さほど、すごく近いんですが、さほど感じることはないですね。まあ無音ではないですけどね。爆音はするんですが。はい、いただきます。
っしゃ、これでいいでしょう。この iPhone の火の表現もすごいですよね。何するんだっけこれね。ここさあ、これやりたい。帰るよ。